こんにちは。こんばんは。今回は、うつ主がネットで購入したものを紹介するぜ。今回もたまりにたまったネット購入品紹介ね。ああそうだぜ。今回は何なの？今回紹介するのは、MSX2 の伝説の聖戦士アシュギーネだぜ。なんかちょっといかつい感じのキャラが書かれたラベルね。このキャラの名前がアシュギーネって言って、当時パナソニックの MSX2 の FSAH シリーズのイメージキャラだったらしいです。でゲームとしてはこちらの伝説の聖戦士アシュギーネ、アシュギーネ虚空の牙城、アシュギーネ復讐の炎の3本が出ているんですが、開発会社は伝説の聖戦士がギッツー、虚空の牙城が T&E ソフト、復讐の炎がマイクロキャビンだそうです。それぞれ別々の会社が作ってるのね。ああ、そのせいかどうかはわかんないけど、ストーリー的なつながりはあるもののゲームとしては全部別ゲーって感じみたいです。いや3つ全部出てきたし、どうせだったら3部作一気にプレイしたろうかなと。ちなみに伝説の聖戦士はパスワード方式なんだけど、虚空の牙城と復讐の炎はパックに対応してるので、そっちをプレイするときはちょっと前に紹介した FM パックのセーブ機能を活用しようと思ってます。そういえばなんか対応ソフトが寝かせてあるって言ってたけど、これのことだったのね。あとなんか虚空の牙城と復讐の炎でセーブデータのやり取りもできるっぽいので、後々その辺も試してみます。へー、セーブデータのやり取りもできるのね。まあとにかく今回はまずこちらの伝説の聖戦士アシュギーネをプレイしていこうと思います。ってなわけでそろそろスイッチオンです。で無事起動しまして、タイトル画面です。お、なかなか雰囲気ある感じね。ああ、怪しげな BGM も相まっていい感じだな。で、このまましばし待ってたらこんな感じでタイトルロゴが上にスクロールしていき、英語でプロローグが流れてきました。うん、英語だってのもあるけど、なんか変わった事態だからちょっと読みづらいわね。まあどうせ英語が苦手なうぷ主さんにはどの道あんまよくわかんないので別にいいっす。そうですか。一応ネットで調べたのを元にざっくりとストーリーを説明しておきますと、一作目の伝説の聖戦士アシュギーネは、グール人の父ギーとアリトリア人の母ネシュアの間に生まれた主人公のライルが、なんやかんやあって伝説の聖戦士アシュギーネへと成長するまでを描いた物語だそうです。いや本当に超絶ざっくりだし。うん、そこまで伝説の聖戦士のストーリーに関する情報を見つけられなかったので、とりあえず間違いなさそうな部分だけ言っておきました。やっぱこういう時は説明書欲しいわね。まああれじゃない、多分プロローグを訳せばそれなりにストーリーわかると思うから、気になる方は頑張って英語読んでちょ。で、プロローグが流れ終わると。ってな感じでライルの両親が何者かに殺されてしまっている残酷なシーンが映し出されます。なんか全体的に暗そうな雰囲気ね。ああ、なんか両親の敵討ちがメインっぽいしな。で、このまままたしばらく待ってるとタイトル画面に戻るので、ボタンを押して始めてみたらまたさっきのシーンが流れ、その後にゲームスタートと表示されて、って感じで始まりました。へー、サイドビューのアクションなのね。そういやジャンル言うの忘れてましたが、伝説の聖戦士は横スクロールのアクション RPG です。お、うぷ主が好きなタイプのやつね。で、軽く操作説明しておきますと、方向キー左右で移動、A で攻撃、B でジャンプって感じみたいです。操作は至ってシンプルな感じね。そうだな。まあ操作方法もあんまよく調べられなかったので適当に自分でやりながらって感じだから、もしかするとなんか特殊な操作もあったりするのかもしれないけどな。なんか今ステータス画面みたいなの出ましたけど、ああそれはキーボードの方でもなんか操作あるだろうと思って F1 キーを押したらステータス画面になりました。あとはこの後だいぶ経ってからわかったんだけど、F1 押してステータス画面出した後に F2 キー押すとパスワード入力画面になって、同じく F1 押した後に F3 押すとパスワードが表示されるって感じでした。そういえばこれはパスワード方式だって言ってたわね。ああ、パスワードはいつでも取れるみたいで、パスワード入力するときもゲーム中に入力するって感じだな。で、適当に敵倒してたらなんかメッセージが出て、パンチから尻尾パンチとやらに攻撃が変わりました。パワーアップしたってことね。みたいだな。ちなみにステータスには LP、PP、DP、EP ってのがあるんだけど、 LP は体力でなくなるとゲームオーバーで、 PP は攻撃力で、 DP は多分防御力で、 EP はよくわかんないんだけど、これを一定数貯めておかないと手に入らないアイテムがあったりするようです。
アイテム手に入れるのに必要ってことは EP はお金的な感じなのかしら。どうなんだろうな、お金とはまたちょっと違うっぽい気もするけど。あとはなんかそれぞれのポイントは敵を倒すと上昇するらしいんだけど、倒す敵によってもらえるポイントの種類や量が変わるみたいです。で EP に関しては語り部ってのと会話することでも増えるらしいので EP は会話して稼ぐのがいいっぽいです。先に攻略情報を調べた感じかしら。ああ、やる前に操作方法だけ調べようと思ったんだけど多少攻略情報も目に入ってしまいました。でもまあとりあえず一回やられるくらいまでは攻略情報に頼らず進めるだけ進んでみようと思ってます。なんかもうだいぶ LP 少なくなってきてるからすぐやられそうですけど。気のせいです。いや気のせいじゃないでしょ。あとなんか敵の攻撃食らうと LP だけじゃなくて PP も減るらしいので、とにかくなるべく敵の攻撃食らわないようにするのが攻略のポイントっぽいです。攻撃食らうとダメージ受けるだけじゃなくて攻撃力まで減っちゃうのね。ああ、なかなか大変そうだな。ちなみに操作の方はなかなかにもっさりしていて、しゃがむこともできないので敵の攻撃避けるのは結構大変です。なんかライフが残りわずかだってメッセージ出てたわよ。ああ、操作に慣れないと結構早々にやられそうだな。で語り部がいたので方向キーの上を押したら話しかけられました。語り部に話しかけて情報集めて進んでくって感じかしら。ああ、語り部から情報もらったりアイテムもらったりしつつ探索しながら進めていって、最後に待ち構えてるボスを倒せばクリアになるっぽいです。で、そうこう言ってるうちに早速シボンヌです。いや早いから。ちなみにコンティニューはなさそうな感じで、ゲームオーバーになると最初からになります。そうなのね。まあパスワード取ってあればパスワード取ったところから再開できるのでこまめにパスワード取ってれば問題なさそうだけどな。でも今はパスワード取ってなかったからまた最初からよね。ああ、大して進んでなくて逆に良かったぜ。でまあとりあえずさっきやられたところあたりまでちょっと飛ばします。あれ、なんか敵の色変わってない。ああ、一部の敵は倒し続けてると色が変わって、色が変わった敵からはポイントが得られなくなるようです。そうなのね。どういう基準で変色する敵と変色しない敵が決まってるのかはちょっとわかんないけど、あんま一箇所に留まってポイント稼ぎするなよってことなのかな。まあなんとなくそんな感じよね。で今いる場所の端まで来るとこんな感じでロードが挟まって次の場所に移ります。ロムカセットにしてはまあまあなロードが挟まるのね。場所ごとに背景ガラッと変わる感じだからキャラデータの書き換えとかに時間かかってたりするのかな。全然違うかもしれないけど。まあでも確かに背景はガラッと変わったわね。ああ、グラフィックも BGM も全体的によくできてるし、ちょっとダークな感じの雰囲気も個人的には好みなので今のところ結構いい感じです。確かにちょっと悪魔城っぽい雰囲気もあるし、ウプ主が好きそうな感じのやつよね。ああ、あとはこの先遊んでみてどうかって感じだな。でこの後なんですが、なんやまた語り部がいたので話を聞いたら陽極残影家と言われました。とりあえずまずはそこを目指せってことかしらね。多分な。でまた右に進んでいき次の場所に向かいます。あれなのね、枠やロゴの色なんかも場所ごとに変わる感じなのね。あれじゃない、多分その辺は背景で使う色によって決まってくるって感じなんじゃないかな。わかんないけど。で既にまあまあピンチですが先進んでいきます。そういえばステータス画面に今いる場所の名前出るのね。ああ、場所が変わったらとりあえずステータス画面出して確認するのが良さそうだな。でまたちょっと進んだところに語り部がいたので話しかけました。なんか今度は制御球を探せって言われたわね。とりあえず陽極山ってところに行って制御球ってのを探せってことかな。でまたこの後右端まで行きまして、次の場所が陽極山で、ここは上に登っていく感じだったんですが、なんとなく右端に行ったらどうなるか気になったので行ってみるとって感じで、まさかのスタート地点に戻され、しかもここからは陽極山に戻れない感じでした。マジか。ああ、後で調べてわかったんだけど、どうやら条件によってループしたり侵入できないところもあったりするみたいです。でだいぶ LP も少なくなってきたので、なんとかパスワード取れないかとガチャガチャキーボードをしてて、ここでようやく F1 をしてから F3 を押すことでパスワードが表示されるということを発見しました。説明書があればすぐわかることだと思うけど、ないとまあちょっと気づくまで時間かかるのも仕方ないかしらね。でまあとりあえずスマホでパシャッと写真撮ってパスワードを取り、その後すぐにぬるっとやられたので、
またスタートしたら今度は F1 を押した後に F2 を押してすぐにパスワード入れてみました。ちなみにパスワードはかな入力なので、キーボードのかなの位置なんてもう覚えてないので、めっちゃ入力に時間かかりました。いやそれは知らないわよ。まあとにかくパスワードを入力し終わったらリターンキーをストワープしてパスワードを取った場所に飛ぶようです。でさっきパスワード取った場所がここなので、場所自体は変わってませんが、この通りステータスはちゃんとパスワード取った時の状態になりました。いや LP も減ったままじゃない？うん、あれだな、パスワードは LP 減ってない状態の時に取っといた方がいいのかもな。でまあ LP4 じゃどうにもならないので、パスワードで復活したものの結局すぐにやられてしまいました。でしょうね。なのでこの後また結局パスワード入れずに最初からやり直すことにしました。うん、まあそうよね。でまあこの後はもうネットの攻略情報を頼りつつ進むことにしました。ここで自力クリアは諦めたわけね。そうですが何か、いえ別に。でネットの情報によりますと、どうやらなるたけ序盤でキャラの強化を終わらせてしまった方がいいらしいので、とりあえず LP くれる敵を倒しまくったり、何回 EP もやっぱ会話で入手するのが一番効率がいいらしいので、適当な語り部のところで連射ターボとマスキングテープ使って良きようにハンズフリーな状態で語り部に話しかけまくって EP を荒稼ぎすることにしました。いやそれはずるくないですかね。いやほらずっと手で押さえてるのだるいし、こうしておけば放置してる間に他の作業できるしいいじゃない。でこれでしばらく放置してたんですが、マスキングテープだと徐々に緩んでくるので、たまに貼り直しが必要だったので、途中から別に押しっぱにするだけならキーボードでもいいことに気がついて、キーボードのスペースキーと上キーに重りを乗せて完全放置に成功しました。いやなんで50円玉なのよ。これなら真ん中に針金通してまとめられるし、枚数で重さも調整できるのでいいかなと。そうですか。で何回 EP は2000くらいあればクリアするのに十分みたいなんですが、放置しつつ他のことしてたら気がついた時にはがっつり3000ポイント以上貯まってました。うん、だいぶ貯めたわね。てか LP 結構減ってるわよ。ああ、本来は敵の出ないところでやるべきだったんだろうけど、適当なところでやっちゃってたから知らぬ間に結構ダメージ受けてたな。でまあこの日はもう寝る時間になってしまったので、一旦ここでパスワードを取り、ここから先は後日プレイすることにしました。日を明けてプレイしたのね。ああ、ついでに動画の方もこのままやるとまた長くなりそうなので、一旦ここで一区切りにして続きは次回やります。今回は動画分けるパターンなのね。ああ、見てくれてる人もあんまり長いと疲れちゃうだろうしな。そして何より編集がしんどい。いやだから最後心の声が漏れちゃってるのよ。あと最後にちょっとだけ次回の再開時なんですが、今度はなぜかパスワード入力してステータス確認したらがっつり LP も増えまくってました。いやなんでよ、知るかボケが。ぶっ飛ばすわよ。まあとにかくこれで攻略がだいぶ楽になったことは間違いないので、次回はまた陽極山に向かうところから進めていきます。ってなわけで今回はこの辺で終わっておくぜ。最後までご視聴ありがとうございました。バイ。Thank you.